ラララララ。ラララララ。目的や理由のざわめきから乱した。助けようのない時間の場所に。紙飛行機みたいにふらふら飛び込んで、空の色が変わるのを見てた。ラララララ。ラララララ。遠くに聞こえた逃亡へとブレーキ。一本の甲羅を挟んで座った。好きなだけ喋って、好きなだけ黙って、曖昧なメロディー一緒になぞった。やりたいことがないわけじゃない、熱だったと思うけど、思い出そうとしたら、笑顔とため息のことばかり。ねえ、きっと迷子のままでも大丈夫。僕らはどこへでも行けると思う。君は知ってた。僕も気づいてた。終わる魔法の中にいたこと。昨日と似たような繰り返しの普通に、少しずつこっそり時間削られた。瞬きの向こうにいろいろいくつも見落としたり見落としたふりしたり、あれほど近くてだけど触れなかった冗談と沈黙の枠の何か。ポケットには鍵と丸めたレシートと面倒な骨を突っ込んで隠してた。固まって待ったシャッレンズの前で並んで、とても楽しくてずるくてあまりに眩しかった。そして今想像じゃない未来に立って、相変わらず同じ結果をしたよ。手のひらの上の動かない景色の中から僕らが僕を見てる。ラララララ。ラララララ。目的や理由のざわめきに囲まれて、覚えて慣れてベストを尽くして、聞こえた気がした逃亡へとブレーキ、曖昧なメロディー一人でなぞった。言葉に直せない全てを紙飛行機みたいに、あの時二人で見つめたレンズの向こうの世界へ、投げたんだ想像じゃない未来に立って、僕だけの昨日がつかさまっても、その昨日の下の変わらない景色の中からここまで繋がってる。迷子のままでも大丈夫。僕らはどこへでも行けると思う。君は笑ってた。僕だってそうだった。終わる魔法の外に向けて、今僕がいる未来に向けて。ララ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 。